はい、ありがとうございました。次の曲はドメニコ・モドゥーニョの「愛は限りなく」です。永田千鶴子さんに歌っていただきます。永田さんは一昨年のカンツォーネカフェ1周年記念コンサートに先ほど「マイ・ウェイ」を歌われました坂東陽子さんとデュエットでご出演いただき、今回で2回目の出演になります。永田さんご自身の言葉でいただいたコメントを読ませていただきます。今このステージに立っていることが夢のようです。地に足がついていないみたいです。このまま想像の翼を広げて皆様のところへ飛んでいけたらいいな、そんなお気持ちで歌っていただきます。それでは永田千鶴子さんで「愛は限りなく」。し